りをたどってもつきません。通りの小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人がたどり着く。予約は一つもありません。通りの小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 。